先生の所見は。姿を消す前と後じゃまるで別人だ。お前こいつに遭遇したか。いえ。何か気になる点はないか。奴の思想や背景、集団的特徴につながる。ヒントになるかは分かりませんが、戦闘中に声を聞きました。あれは新約聖書の一節です。どこだ。あなたについて以前予言されたことに従ってこの命令を与えます。その予言に力づけられ大しく戦いなさい。テモテへの手紙だな。はい、第一章十八節。参考になりますか。わからん。トナミはクリスチャンではないよな。記録はありません。お前パウロって聖人を知ってるか。はじめはイエスを攻撃していたが、彼の奇跡を目の当たりにして改心した人物。トナミはパウロに自分を重ねているのかもしれんな。引きこもりがちな先生はヨハネっぽいですね。パトモス島で黙示録でも書くか。真面目な話、先生が公安局に協力していたなんて。俺は常森茜に協力してるんだ。大神、身の振り方を間違えるなよ。何ですか突然。トナミも最初から殺人鬼ではなかった。暴力装置の末端の悲しい末路だ。俺もそうなるとお前次第だ。要は住む家を間違えるなと言ってるんだ。彼女は菩薩でも仏でもない。あまり好き勝手にやってると執行されるぞ。好き勝手やってるつもりは。自分の行動には責任を負っています。周囲はそれじゃ済まないさ。詫びは入れとけって話だよ。年寄りからの忠告だ。